皆さんおはようございます。時刻は8時30分を回りました。この時間はウェザーニュースライブサンシャインをお届けしております。よろしくお願いします。はい、現在ですね、千葉幕張外の様子ご覧いただいておりますが、高速道路今はスムーズですね。今日は東京方面の方が多いね。千葉行きより東京行きの方が多くないですか。なんか普段は千葉方面結構車走ってるんですけどね。あ、ちょっとカメラが揺れてる。風があるかな。ね、ちょっとこう高速道路とかだと風にね煽られてしまわないか心配ですけれどもね。あの、私が大好き高速道路とコメントいただきましたが、ね、運転が好きなので高速道路大好きですよ。高速道路のみならず、まあ、運転ができればね結構ハッピーなんですけれども、皆さんは運転どうでしょう。なんかあの、運転もしすぎると好きじゃなくなるよっていうのを言われたことがあって、疲れちゃうのかな。なんかあのおばさん、私から見たおばさんがなんかその車運転好きだったけどもうなんか好きじゃなくなったみたいな話をしてて、あ、そうなるのかなって思ってたけど、どうなんだろう。運転お好きですか。そっか、じゃあそのまま好きで私もいられるかな。だからいつか嫌いになっちゃう時が来るのかなって怖いんですよね。なんかこう、まあ、確かに、なんかこう運転してもらえるならもらった方が楽っていう場合も多いですけど、そういうのは多いですけど、例えば母と2人でお出かけするとかなっても、まあ、大体母が運転してくれるわけなんですよ。あの、遠出ってなったら私運転するよって言って運転するんですけど、まあ、ちょっと近場でちょこちょこっと移動するぐらいだとなんか全部お任せしちゃうというか、もう母がね、なんだろう、もう自然と運転席の方に行ってくれるわけですよ。でも母の車だし、私あんまり母の車運転したことないので、もうね慣れてるし、母の方がもちろん任せちゃうんですけどね、運転変わるよってこうかっこよく言わなきゃなって毎度思います。私運転するよってかっこよく言えたらなって思うんですけど、でもそうね、運転したいですね。実家帰って名古屋の道運転するのが大好きなんですよね。もうなんか会話に慣れてるところとか行き慣れてる道とか見ながら運転するのがすごく好きで、あ、ここ変わったんだとか、なんか発見が、そう、変化気づきとかありながらするのが楽しい。助手席嘘嫌ですか。楽でいいじゃないですか。楽だし、私結構助手席スキル高い方だと自分で思ってて、道案内というか、そう、なんかこう急遽、あ、なんかここ混んでるかなとか言われたらシャシャシャって調べて、こっちの方がいいかもとか、あとはなんか飲み物を開けてあげるとか、なんか長時間だったら、そう、食べ物食料渡すみたいなのとか、変わろうかって母に聞いたりとか、スキルだけは高いと思ってるけどどうだろう。どうなんですかね。いや、優秀まではいかないですけどね。あ、でもなんか、ちょっとだけ運転してもらってるから働こうと思ってやってますけどもね。まあ、ただ車内、まあ、今日お出かけされる方もですね、かなり暑くなっているかと思いますし、水分補給も取りつつ熱中症対策もね行っていただければと思います。寝ていいのよ。ということで、まあ、安全運転もね、風も強いですのでしていただければと思いますが、ここからは今日の洗濯情報も見ていければと思います。さあ、そんな前に今日の私のお洋服お話しさせてください。じゃん、すっごくこの暑そうなね空に涼しい衣装を合わせてくださいました。これは今日はノースリーブで、この袖のところがパールが連なってるんです。可愛いですよね。ほら、シャラシャラ聞こえます？ ASMR ですよこれ。ね、で、
下のスカートも同じくブルー系統で合わせてくださって、お花の柄なんですけど、ここに少しギャザーが入っていてふんわりとしてとっても素敵、涼しげな衣装用意していただきました。これが本当にポイント、肩がパールなの、 SMR よかった、ありがとうございますはい、こちら上下ともに同じブランドさんのものとなっています。こちらは、はい、上下分かれておりますね、2ピースになっています。そして今日は、アクセサリーシルバーになっています。はい、こちらもね大人っぽくって、はい、俺たちのなんですよねということで、こちら上下はクチュールブローチさんのもの、アクセサリーシルバーのものは俺たちのお世話屋ですということで、はい、素敵な衣装協力いただきました、ありがとうございます